翼はダンディ役小宮愛さん、そして翼はルビー役の振り方愛さんです。めちゃくちゃ盛り上がってますね。はい、黒沢大学小宮愛さんです。本日よろしくお願いします。お願いします。はい、黒沢ルビー役の藤原です。今日もよろしくお願いします。お二人、仙台の方は来られたことはありますか？私も会場も初めてですし、そうですね、はいはい、仙台自体は初めてですし、ようこそ。そうかも、ようこそ仙台へ。嬉しい。アリサは今日アゼリアとか3年生で、私はお渡し会でも、なんか本当に初期の頃のこう CD のお渡し会みたいなのがあって、それの時は3年生で学年で来てて、その後にアゼリアっていうユニットもあるんですけど、アクアの中に、それで多分2回来てて、ファンミも多分やってるし、結構行ってるね。単独ライブも知ってるから3回来てる。たくさんいらっしゃってる。そう、一緒に会ってる。ありがとうございます。4回目。でもここは初めてなんです。そして、フィールドではですね、今日セレモニアルピッチをご担当されるということで。嬉しいです。人生でなかなかないですから、ね、そうですよね、野球経験とかは、ちなみにゼロですね。でも野球経験はないですよね。気合は十分だよね、はい、アクアは気合だけで生きてきたんで、はい、気合と根性で生きてるんですよ、アクアは。じゃあもう今日は気合の入ったセレモニアルピッチを楽しみにしててもいいですか？いいと思う。バーチビです。この後もよろしくお願いします。お願いします。ありがとうございます。ありがとうございます。タオル9枚ね、タオル9枚見て、見てるからね。したいんですけれども、準備の方はいかがですか？とりあえずワンバンしないように。ノーバンでいけたらも最高ですね。お二人とも投げるんですか？二人で投げます。じゃあ二人ともノーバンを呼んで。分かって。肩流して。はい、楽しみにします。ぜひ、フィールドの中でぜひ早めに行っていただいてご注目。さあ今回はこのコラボということで、はい、楽天モバイルパーク宮城にお越しいただきました。先ほどはステージの方でね、トークショーも行ってましたけど、ね、はい、この球場というのは雰囲気いかがですか？イーグルスカラーがもう全面に押し出された場所だよね、はい、そうですね、はい、小宮さんいかがですか、はい、この球場というのは。そうですね、こう景色がすごい良さそうな、うんうん、こう試合始まったら皆さんうわーって客席に
はい、熱い。そうなんです。応援の、はい、応援合戦が行われるってことですもんね、うん、やっぱりあの屋根がない球場なので、うん、青空に突き抜けるように声が届いたりとか、うん、まあ、今日もしかしたら雨降るかもしれないですけど、はい、まあ、それもまた野球だということで、あ、なるほど、醍醐味もあるなっていうところですね、はい、ナイスボール。Thank you.